皆さん、ジャシテレ、金河新年、明けましておめでとうございます。今年もチベット This Week をよろしくお願いいたします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法皇はジェゾンガバ没後620年記念式典を催しました。ダライラマ法皇と中央チベット政権はデスモント・ズーズ元大宗教の成長に深い哀悼の意を表明しました。ドラゴで仏像やマニ車を不当に解体しました。まるで文化大革命のような弾圧が続いている状況です。中央チベット政権はアメリカ合衆国上院議員のハリー・リーティ氏の逝去に哀悼の意を表明しました。アサム州のチベットサポートグループフリーチベットアサムからの声が率いる活動に地元の若者らが参加して平和的にフリーチベット運動への支援を示しました。ダライラマ法皇は12月29日水曜日、ガーデンティ族館のリクエストによって宗教道の3要素ラムソナムスムとボダイ道次第主義ラムリムドゥンドゥンのオンライン法話を行いました。法皇はチベット仏教ゲル派の階層であり最高の学僧であるジェゾンガバの没後620年記念式典を開催して、これは市の研究と実践活動を称えるよう機会でもあると述べました。ダライラマ法皇と中央チベット政権はデスモント・ツツ元大宗教の逝去に哀悼の意を表明しました。法皇はツツ大宗教の即女ムポツツ氏に宛ててお悔やみの手紙を送り、尊敬すべき親友かつ精神的な兄であるデスモント氏は真の人道主義者であり徹底した人権擁護者でしたと忍びました。さらにチベット亡命議会の憲法ソナムテンペル議長とペンバツリン出席大臣も大宗教の盛況は個人的にもチベットの大義にとっても大いなる損失であり、彼の意思はこれからも我々を導き続けてくれるだろうと述べました。CTA の関係者やスタッフらは12月27日月曜日、ツツ大宗教の盛況にあたって追悼会を開催しました。南アフリカアバルヘイト政策に反対して非暴力の撤廃運動を続けたノーベル平和賞の受賞者であるツツ大宗教は12月26日90歳で亡くなられました。大宗教はダライラマ法皇と協調で喜びの書と題した本を出版していました。情報筋によりますと、中国政府はチベットカム州のドラゴで約30メートルの仏像を解体しました。また総院の周囲に建てられた45本のマニ車が盛況され、チベット仏教の祈りの旗タルチョウは燃やされました。この仏像は1973年の大地震により千数年の死者が出るなどの深刻な被害の後、地元のチベット人たちの寄付によって約630万ドルをかけて建立されたものです。必要な許可を受けているにもかかわらず、中国当局は現在仏像の高さや大きさについて物言いをつけています。情報筋は最近のドラゴンの弾圧状況を文化大革命の時代に例え、中国当局のこれからの行為はチベットの宗教、言語、文化に対する放射的な攻撃であり、チベット仏教に対する弾圧であると述べました。ドラゴでは先月、適切な書類が提出されておらず、当時使用法に違反しているという不当な自由では、総院の管理下にある学校が取り壊されました。We strongly condemn the inhuman practice of destroying the statue of Lord Buddha and the prayer wheels, money prayer wheels,
and it is against the sentiments of the Tibetan people. In fact, China, over the last so many years, have been vehemently telling big things about Tibet, developments, and for the prosperity of Tibet. But somehow, it is not the reality, as the reality says that China is keeping on destroying the Tibetan culture, Tibetan identity, and this is one of the cases of China's destruction of Tibetan identity. 中央チベット政権はアメリカ合衆国上院議員のハリー・リード氏の逝去に哀悼の意を表明しました。弁髪に出席大臣は故リード氏の妻であるラランド・リードに召喚を送り、チベットの悲惨な状況について率直に発言して、チベットの大義に対する道義的な支援を表明してくださったリード氏に対して、私たちチベット人は感謝の念を持って忍んでおりますと述べました。ダライ・ラマ法皇はリード氏の就任中の2014年、アメリカ合衆国上院議会の開会の祈祷式を先導するために招待されました。長年上院議員としてまた民衆党のリーダーとして務めてきたリード氏は12月28日82歳で亡くなりました。12月26日日曜日、フリーチベットアサムからの声が率いる活動にアサム州ワイラ軍団の若者を中心とした人々が参加して平和的にフリーチベット運動への支援を示しました。キャンペーン期間中、アサム州とメガラヤ州の地方議員であるシリ・ソミヤディブダッタ氏とチベット問題のためのインド中国グループの対話型セッションに地元の若者たちが参加して人々にフリーチベット運動とそれに参加する意義について啓蒙しました。皆さん、これで今週のニュースは以上です。ご視聴ありがとうございました。2022年も皆さんにとって良い1年となりますようお祈り申し上げます。はい。